個はね、オムライスです。でかすぎる。なんかね、これちょっとでかすぎて溢れるんでね、このソースがね、あんまりかけれなかったんですけど、まあ食べながらかけていきたいと思いますね。今回ね、これソース抜きでね 8.5 キロぐらいあります。ちょっと思った以上に量が多くなりすぎました。ね、作ってるくせにね、そういうことになっちゃうっていうね。まあいいや。じゃあね、もうね、暑いんで今日もビールで乾杯していきましょう。また5月なんでね、もう30度超えてますからね、5月なんで。日本おかしなってるんでね。じゃあ乾杯。うまい。じゃあ早速いただいていきましょう。いただきます。でかすぎる。これはすごいな。うまっ。たけのこが思ったよりいいソースしてます。鶏肉とたけのこ食べるとね、なんか軟骨食べてるみたいなね気分になります。うん、うますぎる。美味しいけどちょっとでかすぎるな。量が多いんでね、中の方が熱い。崩して冷まさないと。今回ね、このソースはお店で出してた牛すじ煮込みなんですけど、ちょうどデミグラスソースっぽいんで、もう残りもちょっとだったんでこれ使いました。いやー、最近暑いですね。暑すぎてね、食欲がねなくなってきました。夏バテ。もうね、水分となんかもう果物だけでいいなっていう感じですね。食べるとね、食べたくなるんですけどね、なかなか食べるまで夏はね至らない。
ん。結構食べたと思ったら全然減ってへん。じゃあね、そろそろ僕が食べてる絵も飽きてきたと思うんでね、また勢いよくいこうかな。いきますよ。いや、いや、きつい。これはきついぞ。うん。食えない。食えない。もうちょっと。ダメだー。いやー、食べきりましたね。ミブが一番うまい。いや、まあやっぱね、ちょっと味濃くなってきますね、こんなに食べるとね。いやー、熱い。で、次回はですね、ファンの方から牡蠣がねいっぱい届いたんですよ。なんで牡蠣を使ったね料理を作りたいと思います。いやー、ほんとお腹爆発しそうです。ご視聴ありがとうございました。